油絵の具の画用液にはたくさんの種類があります。今回は油絵を始めるにあたって押さえておきたい画用液についてまとめました。画用液には大きく分けて3つの種類があります。乾性油、揮発性油、樹脂。このうちまず押さえなくてはならないのが乾性油と揮発性油です。それぞれの代表的な画用液を紹介しましょう。乾性油の最も代表的なものはリンシードオイルです。アマという植物から取れる油なのでアマニ油とも呼ばれます。やや黄みがかっておりとろみがあります。乾性油の役割は絵の具を定着させることです。水とは違って蒸発せず、空気中の酸素と結合することで固まります。テレピンは最もポピュラーな揮発性油の一つです。松ヤニを精製して作られます。無色透明でさらっとした画用液です。テレピンは絵の具や画用液を薄めるために使います。水やアルコールのように蒸発するので画面には残りません。絵の具を定着させることもできません。揮発性油と乾性油を塗り比べてみましょう。ジンクホワイトにリンシードオイルを混ぜた層の上にリンシードオイル、テレピン、それぞれで溶いた絵の具を塗ります。5日後、乾燥した絵の具を布でこすります。リンシードオイルと違い、テレピンには絵の具を定着させることができないので簡単に取れてしまいました。このようなことにならないために、油絵の具には大切な前提があります。それがファットオーバーリーンです。直訳するとファットは脂身、リーンは赤身です。つまり油の少ない肉の上に油の多い肉を重ねるということで、だんだん油を増やしていくという意味になります。この油とは乾性油のことです。つまり書き進めるにつれて乾性油を増やしていくということです。書き始めはテレピンのみでよく薄め、いわゆるおつゆ書きをします。書き進めるに従ってリンシードオイルを増やしていきます。しかしこのような配分は油絵を始めたばかりの方には難しいかもしれません。そのような方にはネオペインティングオイルをおすすめします。ネオペインティングオイルには乾性油、揮発性油、樹脂、乾燥剤がバランスよく配合されており、描き始めから完成までこれ1本で仕上げられるようになっています。初心者の方はもちろん、上級者にもおすすめしたい画用液です。とろみを調節したい場合など、ネオペインティングオイルを薄めたい時にはテレピンを使います。描き進めていき、画面にツヤが欲しい場合にはリンシードオイルを足すと良いでしょう。いかがでしたでしょうか。画用液選びで迷ったらネオペインティングオイルを使ってみてください。次回はこれらの内容を踏まえて簡単な作品作りにチャレンジします。ぜひご覧ください。